どうも、皆さんこんばんは、ケンベです。今日はチャレンジダンジョンレベル8に、ゼローグインフィニティ無課金パーティーで行きます。パーティーはね、レベル7の時と一緒なんで、その時説明したんで、ちょっと省かしてもらいます。それじゃあ行きます。回復なしですね。まあ、いつものことながら、初見です。中身は全く知りません。とりあえずパズルして3分割、まあアーミルがいるんですけど、この後もバインド来たら怖いんで、これ使っといてもう突破を図ります。まあ間違いなくいけたでしょう。これは OK。 さあ次はスキル踏み、待ってやらねえの方か。えらい優しいやつ来たな思ったわ。そうですね、これは待ってくれない方のベリアルですね。さあ何をしてくる。地獄を見せてやんよ。これはちょっとやばそうやな。とりあえず攻撃します。さあ闇がもう一個安心するために振ってきてほしい。よし、完璧です。OK。なるほど。これはアーミルがね、ちょっと何ターンやってか確認しましょうか。回復してくれるバインドターン数が 4。OK。 じゃあこの間に一旦だけ闇を貯めて、次にアーミルを使って突破しましょう。スイーツパフューム完璧です。 OK、 突破します。闇1個ミスってる。大丈夫かこれ。失敗した。やばい。倒せ。 OK。 おお怖っ。この人硬い系違ったかな。パズル&ドラゴン使っていきましょうか。これで攻撃しましょう。ちょっと待って、分割全然ないよ。オッケー。これは貫通できたでしょ。36倍。よし。ちょっと長いですね。7回か。どうしようかな。ドラゲナ行きましょうか。食らいたくないんで。ちょっとスキル使いすぎかな。くっつきまくり。まあでも大丈夫でしょう。OK。それはないわ。それはない。この回復なしで 99% ってずるすぎないですかそれ。うわ、しかもこれ倒してもうたんちゃう。やってもうた。
うわマジか。うわそっか、サンダルフォンか。これはちょっときついですね。やっぱ、無課金のモンスターにはスキル封印を持つモンスターは少ないので、さあ、奇跡の闇落ちてきてくれたの。後編はな、ゼローグも効いてへんしな。ということは、まあ、60% なんで、それを願って、もう一回同じパーティーで行ってもいいんですけどね、跳ね返すことをね、ここまで。で、ドラゴンナイトを温存しといて、いや、それか、盤面を整えながら、アモンを突破するっていうのもありですね。そしたらここで分割できる量を置いといて、まあ、あえて光なんで、36倍は間違いなくワンパンできると思います。16倍でも頑張ったらいけるんじゃないかなと思います。もう一回行きましょう、このパーティーで。はい。じゃあ2回目やっていきます。ちょっとサブを変えました。イザナミをね、使うところ特になかったかなと思うので、グリザル、封印耐性持ってる闇の変換で無課金のキャラだったらグリザルぐらいなんかなと思ったんですけど、全然育ってなかったです。レベルも40か50ぐらいで、スキルレベルも2というね。で、覚醒もしてないので、まあ、おそらくグリザル4体食べさせて1上がったんでしょうっていう姿で、放置してあったんですけど、友情ガチャをとりあえず引いて、デブイやつ、超絶キングメタルドラゴンとか出て、超成功とかしたりとか、まあ、元から持ったやつが壊して、とりあえずレベル98までやりました。でも、スキルレベルはもうターン21なんですけど、まあ、いいでしょう。封印耐性持ちの闇で、まあ、ステータスもいいと思うんで、頑張ります。それ以外はさっきと一緒です。14! 多分、これは、使うところがないと思います。まあでも 80% なんで、おそらく跳ね返してくれるとは思います。さあ、OK。あんまりやりすぎるとね、次のステージでの闇の数が心配なんですが、あ、そっか、この人はね、待ってやるねと言いながらも、一旦目は攻撃してこなかったんで、闇を呼びます。OK。攻撃します。倒せなかった場合の攻撃パターン等は全く知りません。1個。よし。怖っ。まあ、どっちにしろアモンで 99% 来るんで、まあ、死にはせえへんかったら、一緒なんですけどね。だからサンダルフォンも、ワンパンしなければ終わりです。さあ、さっきと全く一緒の作戦でいきます。ゼロオーグ使っていきましょう。しょっちゅう忘れるんでね。で、まあ、この人は、さっきの感じやと柔らかかったんで、4個石入れずでも、36倍さえ出れば OK。 火がめっちゃ多いな。で次が君か。まあアモン一旦余裕があるんで、いや4、5、ウリエルがまだか。まあゼローグもあるんで、おそらく
こで、このドラゴンナイト使っても、もう一回使えるようにはなるでしょう。よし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 。いいですね。これも、ワンパンしたいなっていうとこですが、16倍。OK。いいですね。さあ、ここで、できることなら、何やったっけな。オールフォーミー。これを発動させたいんですけど、そんなうまいこと調整がいくかなっていうのが。さあ、16倍。半分いけ。OK。さあ、グリザル使えるかもしれないですよ、これは。これでオールフォーミーさして、さあグリザル使えますね。じゃあもう 80% を信じていきましょう。倒します。 80% で勝てます。さあ光山盛りあります。さあ跳ね返せ、頼むぞ。 80%。 よし、これはもらったでしょう。もうせっかくなんでグリザルの方を使っておきましょうか。初めて使います。おっと名前を見るの忘れてた。じゃあこれで4分割ですね。OK でしょう。完璧。よっしゃー。そしたらもうそうもないか。172余りのあと 14,841。まあ、そんなことは後でどうでもいいや。はい、とにかくね、チャレンジダンジョンレベル8を、ゼログインフィニティの無課金編成でクリアすることができました。まあ、さすがに、レベル9、まあ、パズル上手いしちゃったらいけるかもしれないですけど、僕にはちょっと厳しいそうなので、レベル9はまた違うパーティーで行こうと思ってますけど、まあ、レベル10なんかは、まあ、持ってのほかやと思いますが、まだ行ってないですけどね、レベル10に関しては。まあ、とりあえず、無課金編成レベル8いけました。強いですね、しかし。ゼログインフィニティ。とても優秀なモンスターだと思います。まあ、グリザルとかが全然育ってなくてもいけるっていうのが、まあ、なんとか見せれたかなというところで、今回は終わっていきます。それでは、次、レベル90またやりたいと思います。はい。ご視聴ありがとうございました。本日はご視聴ありがとうございました。そうですね、まあ何本目かになるかわかんないですけども、これからも道楽道よろしくお願いいたします。それではまた違う動画でお会いしましょう。さよなら。